ありがとうございます。おはようございます。あ、デコミンです。前髪が長いので今日はおでこデーにすることになりました。カツサンドさん、ハートありがとうございます。やっほー、おはようでござる。やっほー、めっちゃお腹空いた今日。なんでやろ、なんかいつもに増してお腹空いてる。いつもお腹空いてるよな。なんでやろ。身長が伸びてるからかな。伸びてんのかな、ほんまにって思うんだけど。じゃあママはめっちゃ縮んでってるってこと。そうじゃない。そりゃないわ。おはようございます。今日は雨、湿気と前髪が長いのでデコミンになることになりました。よろしくお願いします。いつもお腹空いてる。だって配信の時いつも言ってるっけ、お腹空いた。言ってるよね。え、いや私顔見たらいつもお腹空いたって言われてるような気がする。違うよ、朝ほんまになんか今日めっちゃお腹空いてるわ、いつもより。そう思って今日大量やね。え、そう。ブヒヤマブヒヨさん、水色だるまありがとうございます。おはようございます。だるま100個だるま釣りましょう。ありがとうございます。昨日私なんかファンの人、顔も何も顔を知らないのに夢に出てきてん。なんで誰の顔絶対顔ちゃうやろ。絶対顔違うんやで。でもあれとちょっと一瞬夢が。いただきます。ちょっとなんかオートミール失敗したわ。なんで見せて。もう一回しよう。あ、なんかお肉入ってるこれ。そうやで。うん、うん、パサパサみたいな。うん、粘度が少ないね。粘度少ないかな。かぶるか、かぶる、かぶるぐらいね。全然かぶってなかったんちゃう。うん、私です、それ誰。え、いや、入院しはるって最後に言ってはった人がいたから、は大丈夫かなと思って。青いボーイさん、とっとい、ありがとうございます。異常当たり入ったらいいなと思って。入院するとかね。ツバメの親とヒナみたいな感じですか誰かわかんないけどみたいなそうそうそう。かぶるか、かぶんない。見て見て、これがもともとちょっと難しい音見るやな。なんか関係ないよ。え、もっとあれ全然下手もないよ。全然全然、あのもう結構ある。私はドロドロ早いけど。うん。見せ。もうちょっと。え？意思の疎通ができなかったの？あとえいって言え。えい。長いわせ。えいじゃあいう。えんやん見せて。男子高校生なんやん。お弁当やろ。あ、すげえすげえすげえ。朝ごはんやろ。うちのレンジ同じですね。あ、こより生誕今日行くんですね。行ってらっしゃい、楽しんでください。ぜひこよりんコールよろしくです。結構お前の時雨多いね。ね、多いね。絶対誰か雨女やな。私は雨女じゃないらしい、ママ曰く。いや、分からん、あやねが雨かもしれない。こよりん生誕祭、お誕生日おめでとう。キュウキのお誕生日の時はね、みんな毎回グループラインで0時00分に誕生日おめでとうってみんな言うんですよ。私も今日いました、起きてたから。ちょうどお風呂上がったぐらいです、確か。おめでとう。ツバメの子供もそうだよね。遠くの方からピーってきた。母、今日は早起き。おはよう。今日私も早起きしました。
で英語のスピーチの練習をしてました。ハロー、あいまやねサバです。サバ昨日私が焼きました。サバ、お弁当も入ってる。サバ、あ、どうもどうも。サバ、熱っ。条件反射で見るとなんかすごい。ヒーローさん手紙ありがとうございます。おでこピッピッピピピピさん、かわいい、ありがとうございます。ロッソさん、はじめまして、おはようございます、ありがとうございます。ソーチャーさん、ラブレター、ありがとうございます。納豆と発足タイあるで、今日も発足あるんやもう発足タイプは聞いたけど、かい、母ちゃん呼びし、あ、母ちゃん、こういうふうに、母ちゃんおじいちゃん蹴るよ。あ、キャン待ちなんですね。おお、入れますように。それはそれは塩サバです。そうそうそう、あ、昨日食べた。私も昨日も食べましたよ、サバ。サバ、サバ、フランス語につまれてんけど、サガイエティ、何やろ、ガイエティって何やろ、かわいい。サバアレルギーなんですね。サバアレルギーってあるんや。美味しいです、サバ。私は塩が好きですが、美味しいですよ、サバ。ちっちゃいやつなら釣ったこともあります。じゃあね、釣り行かなかね。おはようすみにん、おはよう。あ、おじいちゃん、おじいちゃん発作より分担派。分担、あ、もうちょっと味違います。いや、発作なん？どっちだろうね。おじいちゃんの声聞こえた？すみません、気のせい、気のせい、気のせい。サバ、砂糖につけて発酵させてジュースにしても美味しいよ、だって。もしかして分担なのかな。すごい、あの発作よりもオレンジに近いけど皮がこっち。誰か詳しい方、柑橘系、これは何ですか。発作よりも、発作ですか、これ。種が少ないかな。種はあります。朝に柑橘系を食べると日焼けしやすくなっちゃうらしい。だけど食べますうん、高校生になってテストまだ受けてないけど、テストまだなんだけど、もうすぐなんだけど、なんかもうはぁって感じ。あ、これでもうちょっと黄色いね。やばって感じ。オレンジやばいよ、やばいよって感じです。もうやばいやばい一言。予感だって。これ、あ、ほんまや、ほんまですね。予感、発作じゃないわ今日。あ、今日ってこと。いや、真ん中の線が昨日とか食べてたのは白いけど、こっちはオレンジに近い。あ、これ昨日と違う。毎日一個ずつ買ってきはんねん、散歩のために。足とね、ちょっと手が悪いんですよ、お年寄りで。杖でこうやって。バラスケーモンさん、ありがとうございます。ちょっと体がね、不自由で。おじいちゃん、なんかヨシミンが発作に変できたなんで緑やけど黄色に見えてきました
二王冠なのかねえ、何でも知ってるねやばい、ジャンボしかないって、ジャンボでいい、もうジャンボね、えっと見せて見せて見せて、大きいから大丈夫やと思う、ちょっとでかすぎへんそれ、大丈夫、まあしゃあないと思うわ、やばいよやばいよ、うん、発作は酸味が強い、うん、確かに、ちょっと苦いよね、でも何が美味しいけど、イヨカン、うん、イヨカンもっと甘いと思うよ、うんサバイよサバイよ、ちょっと陽気だって書いてるよって T シャツにこれあ、これこれがガイエチって書いてるんだから、陽気だって読むのこれあれなんか必勝とか、なんかあの外国の方が書いてるのと同じなんじゃない何か知らずに学校に来ていっとったやん来ていきました毎回発作探してる自分がいるだってぜひ発作皆さんも食べてください、民活、民活発作してくだ、発作してくださいだって、発作、デコポンです、まあデコポンってありますね、そういえば、なヨシミンの早起きありがとうございます、寝坊、おはよう、あの日本で一番サバ缶が作られてるんですってね、そうそう、昨日はなんか面白いテレビクイズのテレビ番組か、あのみんなで見ながらご飯食べてて、サバ缶が生産1位、うん、見てた人いるんじゃない、あとあの何だったっけ、初めて聞いたやつ覚えてる、なんかあったけど忘れた、あ、ほら PCR の、あ、日本語になん、日本語の PCR をやっててめっちゃ面白かった、みたいな、なんだっけ、日本語っていうか PCR 検査のことをあの漢字で書くとなんていうみたいな、あ、じゃあ逆に漢字でこれは何でしょうみたいな、私たちが無知なだけ、サバ缶といえばワカップ、ああ、聞いたことあります、皆さんも知ってるんだね、結構、うん、有名なサバ缶のメーカーさんのやつな、うん、なんだっけ、なんちゃらなんちゃらなんちゃらなんですよ、なんプレプープータカナーシーみたい、カタカナーシの反対みたいな、それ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 、うん、それポリマ、ポリなんじゃら、ポリメラーゼ、んポリメラーゼ、ポリメラーゼなんたらなんたら反応が、ポリメラーゼ連鎖反応、連鎖反応が PCR らしいんですよねっていうのを昨日テレビで見て、常識だよっていう話なのかな、すごーってなりました、そうなんやみたいな、今年はサバ不良、そうなんですね、あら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 、つみみです、あ、よかった、常識ですじゃなくて知らなかったんですけど、そうらしいです、パパ知っててんけど、うん、
もうすごい、え、どうしよう、ほんまにあかんわ、老化してるわ、私昨日のことが思い出されへん。頑張れ。あ、匂いまん、まん、なんとか味しめじ、うん、匂いなんとか味しめじっていうことわざをパパが知ってるんだったら、あ、知ってたんや。有名なんだと思うわ。え、パパが、そうなんや。あまり国語得意じゃないけど、私もママも知らなかったんですよね。もう松茸だっけ、匂い松茸、味しめじだっけ、うん、あ、香りか。そうそう、知ってるんだ。有名なのか、じゃあ知らなかったんですよね、私も昨日。インドの大木とか知らんことに衝撃やったわ。田中ラボタムチは知ってる。ウゴのタケノコとか知らんの。うん、昨日まで。嘘、昨日まで。ちょっと恥ずかしいな、ウゴのタケノコ知らんのかな。香り松茸、そうそう、知ってるなんで、みんな有名なのか知らなかった。あ、みんな知ってる。ほんと、なんかなめくじにしようとか撮ってる青菜にしようをなめくじにしようと思いました青菜にしよう知ってたんですけど出てこなかったんだよね。知ってるんですよ、青菜塩は知ってるけど出てこなかった。うん、おばあちゃん家の山もタケノコ掘りしたことあるけど。したことあるね、そういえば。うん、WHO はわかるでしょうね。わかる。どうぞ。世界保健機関。保険機構だね。機構。そうそう、そういうテストやった。テストあれやったよね。そう、青菜に塩で溶けてしまうよ。ねえ、ウゴのタケノコ宮崎に住んでると体感できましたって。そうなんや、体感。体感でそのタケノコが生えてるところを知ってる人はってこと。そうそう、あるある。松茸はね、あんまないんですよ。マイタケが好き。私はしめじ、あ、しめじじゃない、えのきが好きです。なめこ派わはは本舗面白いWHO めっちゃゴリゴリな日本語サインさん、はじめまして、おはようございます。ありがとうございます。おはようございます。 DNN じゃないよ、 DNA で検査してるんだと思って。何がで、そのポリメラーゼリン反応。ああ、言ってたね。
あ、そういうことか。確かに。だいぶや、ほんまや。昔、なんかそういうのあったな。MOS っていうけど、あれコロナだけっていうわけじゃないんだよね。総称なんだっていう。大君さん、ハートありがとうございます。何の略？ DMM は D 知らん略なのかな、それとも DMM、 そもそもなんか適当に並べたとかじゃなくて、なんかあるんじゃない、ちょっと調べてみよう。あ、あった、ドリームミルが由来。ドリームミル、ミルなんていうかな。でもデジタルメディアマート、誰もが見たくなる未来。もうあの返信出るわんて、ありがとうございます。ちょっと届くの遅くなっちゃったからね。ダイレクトメール、メールメールなんや。ありがとう。お、ジャンボ。どんどん見て見て。略なのか、それを。プーにお願いして送りました。ドリームミルミル。見る見るってどういうこと？見るってどういう見る？ M-I-L-L メルじゃないの？見るなのそれ？どうだろう？ん？あ、愛か、見るだ、そういうことか、うん、ルックかと思った。夢の工場みたいな。まあ、なんか後付けみたいで。納豆のやつ5分ぐらい食べちゃった。めっちゃ早かった。5分ぐらいで食べちゃったよ。猫を毎日見る。ダイナライトなヨシミミミミ。無理やり。しかも、あ、いるいる。これ野菜は？食べていいのこれ。うん、もしか食べない。最後になっちゃった。大喜利になってますね。大喜利じゃないか。毎日ママさん誕生日。ファイト、ありがとうございます。ビビビビさん、めっちゃ早かった。5分ぐらい納豆で食べた。でも吉田あかりんさんも納豆はいいって言ってたし。うん、もっとゆっくり食べるんだけどね。一瞬で吸い込まれていく。
ひじきです。どこからともなく出てきたひじきです。うん、ごめんなさい、お仕事行ってらっしゃい。頑張れ。頑張れ頑張れ。朝からそう、食欲ある派ですね、私は。うん、ごみねサバ買って帰ろう。ぜひ今日はみんなサバ食べましょう。うん、昔のそう、納豆、わら納豆、早食い派じゃないんですけど、私なんかいつの間にか食べるの早くなっちゃってるんですよね。ほんとゆっくり食べなきゃなんですけど、そうか、アレルギーダメだ。サバカツで、はい、ぜひ民カツでサバカツでつぶやいてください。若田さん言うてはったやつめっちゃ美味しいね。おじいちゃんがそれこそ買ってきてくれたことある。ちょっと高い。そうそうそう、ちょっといいやつ。サバ、サバで民活。あ、もうさすがにこれ草餅はいらないんじゃない。え、忘れとったわ。いるいる。そうそう、喋りたいから急いで食べちゃおうかなと思って、ちょっと合間に入れ、話を入れようと思ったこともきっかけだったんですけど、ついつい喋っちゃうんですね。そう、配信者が食べてる。まだ普段よりゆっくり食べちゃうね。自分がオタクの側なんで、なんか3分オタク話が楽しいよ。いらないいらない抵抗。大好きマジマジ。出た大悟大喜利。バラナット食べてみたいんですよ。うん、買ってこようかな。あ、なるほど、喋ろうとして、うん、確かにそれはあるかも。それはあるかも。なんか噛んでるこの映像もったいないなみたいな。噛んでる映像。咀嚼の。そうそうそう、愛ちゃん。私は水煮派ですね。味噌煮も好きだけど。民活サバと発足、ぜひよろしくお願いします。あ、香りがいいんだ。へえ、そうなんだ。PCR 検査、民活。民活は確かに話したけど。カレーに納豆、カレーに納豆合うのかな。合うって言ってたって合うのかな。カレーに納豆、はいはい。そうなんや。あ、誕生日して終わりたいと思います。そろそろ、あれあれだよね、うん、納豆カレー、え、カレー納豆キムチ、合うのかな。え、ゆかたんも言ってたんだ。おばあちゃん家で育てているリーフレタスです。おばあちゃんからもらいました。リコーダー抱えて寝てましたわ。ん？いや、
や、もう年寄りは夜はもうちょっと眠くなるね。朝は歩いてないね。昨日ちょっと失敗しましたよね、リコーダーね。そうなの？うん、間違えて、すごいよく聞いてくれてはるわ。ちょっと間違えて、変な不発でしたよね。そうやったっけ？ちょっと反省してたんで、あんま聞こえてないかなと思っとったら、ちょっと違うよって。あ、そうなん？え、何を？どこの、どこで？え、テレレレンテンテンテンってやるつもりが、テレレレンパをって。あと、テレレレレテテの練習中やね、今。うん、宿じゃ、宿、宿屋やんな。宿屋ヨシミンの宿屋難しいね。ママは何を目指してるんや。反省もう自分で反省してたわ、昨日。そう、あ、ちょっと間違えたわ。では終わりたいと思います。朝からありがとうございました。今日は次、また明日朝かなと思いますが、また朝ゆっくりお話ししながら一緒に朝ごはん食べましょう。今日も30分で2000人、朝めっちゃ来るんですね。ありがとうございます。ん、7時は、うん、00と30、うん、いやこれ前も言ったけど、うん、その数字とか来てる人って別に見てる視聴者じゃなくて踏んだ視聴やから、もし視聴回数を何かで競うんやったら、うん、00とか30で始めたり終わったりするんじゃなくって、うん、またいで始めてまたいで終わる。では終わりたいと思います。虫集めの時に聞いたよ、この前。それでは終わりたいと思います。来てくださってありがとうございました。まだフォローしてない方ぜひフォローよろしくお願いします。虫かと思った。それでは今日も一日頑張りましょう。いやえ、いいとも早い。13位、デコデコさんありがとうございます。12位ヤマピーさんありがとうございます。11位スティッチさんありがとうございます。10位川崎さんありがとうございます。9位タマキーさんありがとうございます。8位シカオさんありがとうございます。7位シマジョウさんありがとうございます。6位ソラさんありがとうございます。5位ミャンさんありがとうございます。4位レンさんありがとうございます。3位ドゥルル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 ドゥン大くんさんありがとうございます。ありがとうございます。そして2位はドゥルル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 ドゥンブヒヤマブヒヨさんありがとうございます。ありがとうございます。そしてこの配信の1位はドゥルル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 ン、しょうちゃんさんでした。ありがとうございます。イエーイイエーイ、劇場みたいな公演だ。イエーイ、今日も一日頑張りましょう。そうだね、一緒に頑張りましょう。朝もばべ送りますね。ドゥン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 、朝からありがとうございました。今日は火曜日、曇り模様ですが頑張りましょう。それではまだフォローしてない方ぜひフォローよろしくお願いします。準備、私も準備、ちょっと今日は何もまだ準備してないからします。リュックしか、英語のなんかテストのやろ。 Hello, I'm Ayane. I introduce my treasureMy treasure is my friend っていうね、スピーチを今日します。トレジャーって知らんかったやん。でも知らんかった。トレジャーってあの夢かなと思って。ドリーム、トレジャーなんか聞いたことあるけど何やっけとか。
トレジャーハンティングとか知らない。あ、そんなでかなんねや、その草むち、うん、あとで、あれそれあんこ入りやん。そうや、結局あんこ入りにした。あれあとでおばあちゃんが作ってくれた。おばあちゃんの友達ない。あ、友達ない。草餅食べます。めっちゃ美味しそう。結局こっちのあんこ入りにしたのね。チンしたんや。で大きくなったね。美味しそう。よもぎとはまた違うん、これ。いや、よもぎ餅。あ、そうなん。草餅じゃないの。だからよもぎの葉っぱをなんか山に生えてるよもぎ。あ、よもぎ餅なんこれ。吸って。あ、よもぎ好き。いいね、いいですよね。これを85歳のおじいちゃんが今から食べるのね。大場目に送りますね。それでは終わりたいと思います。今日も一日素敵な一日をお過ごしくださいね。今日はマイトレジャー。それでは次の配信も来てくれるかな。またね。ドン80、90ぐらいありそうだったです。